皆さんこんにちは。こちらは太田市美術館図書館です。この図書館の日本の絵本コーナーはお話のテーマで本が並んでいるよ。絵本を探す時の目印は大きい丸いシールと小さい丸いシールだよ。どんな絵本があるのかな、みんなで見てみよう。この棚のテーマは言葉。言葉遊びや文字のお勉強ができる絵本があるよ。言葉は大きいシールが白で、小さいシールは言葉は赤、詩、歌はオレンジ、落語、演劇は水色。あいうえおはピンク、カタカナ漢字は緑、 ABC は黄色、数は青になっているよ。どんな絵本があるのかな。言葉変身お化け、どんな本かな、見てみよう。変身お化け、どんなお化けになるんだろうね。ねえ、詩、歌、ゆりかごの歌、せーの、ゆりかごの歌をカナリアが歌うよ。ねんねこねんねこねんねこよ。みんな聞いたことあるかな。カタカナ感じ、素敵なカタカナ、カタカナのお勉強だね。あいうえお、あいうえおの絵本、乗り物がいっぱいだ。落語、演劇、ジュゲーム、みんなも知ってる？ちょっと中を見てみよう。ジュゲーム、男の子が生まれたんだね。どんな名前になるのかな。
桃太郎。よく知っているお話を英語で読んでみよう。数。リスの数え歌。リスさんかわいい。1、2、3、4数えるよ。こちらは友達、家族のコーナー。ここにはお友達やお父さん、お母さん、おじいちゃん、おばあちゃんのお話の絵本があるよ。友達家族は大きいシールが赤で、小さいシールは友達は赤、おじいちゃんおばあちゃんはオレンジ、お父さんお母さんは黄色、赤ちゃんはピンク、家族は青、家族感動は緑になっているよ。どんな本があると思う？家族。夏と弟と虫を取りに行くのかな。できると嬉しいよね。お父さん、お母さん、お母さんと一緒、お父さんと一緒。みんなの大好きなお母さんとお父さんの本だね。おじいちゃん、おばあちゃん、ゲソスケとじいじとばあば、どんなお話かな。面白そう。ゲソスケとジージとバーバ、ゲソスケがジージとバーバに会いに行ったんだって。僕もジージとバーバに会いたいな。
一つ紹介するよ。友達家族の棚の上にはバリアフリー絵本があるよ。ここには点字の絵本、触る絵本、優しく読める本などお友達みんなで楽しめる本があるんだよ。のんたん、自動車ブック点字の絵本だよ。触ると絵もわかるんだね。私の家族、誰でも読めるように優しく書いてあるよ。今日紹介するのはここまでだよ。みんな楽しかった？また紹介するね。バイバイ。